藤木さん、いらっしゃい。あなたが毛利小五郎さん？ええ、そうですが、あなたは？弁護士の藤木です。先代からここの財産管理を委ねられています。藤木さん、今日は何か？ネットのニュースで毛利小五郎という探偵さんが事件の調査を始めると見つけたんでね。これです。倉田屋小牧氏、震えて眠れ。お恥ずかしい。毛利さん、余計なことはやめてもらえませんか？余計なこと？2階の蔵に所蔵されている美術品、骨董品の類は全て地元に寄贈するようにというのが先代の遺言なんです。事件のおかげで作業が中断していましたが、来週には蔵から全てを搬出しなければなりません。そっか、だから外にトレーラーが止まってた。